車のビジネスっていうのは面白いですよと、楽しいですよということがメインテーマで、それをやるのに何からやったらいいんでしょうかとか、どういう知識が必要なんですかとか、実務的なことも入ります。中古車ビジネスの定義からって書きました。これどういうことかと言いますと、車の単に車ビジネス儲かりますよっていうことではなくて、本当に基本的なプロとしてやるんであればこういうことを知っておいてくださいっていうことをきちっと、実例ですね、実際にこういう形でこれぐらいこういう形でやりました、大体いくらぐらい儲かりましたって、具体的な車でこの車でいくら儲かりましたみたいなお話もしますし、こういう、福井県という北陸の、田舎の方なんですけれども、そこから名古屋の大学行きまして、アメリカ留学しました。で戻ってきまして、バブルがはじけたぐらいですね、戻って貿易の仕事を探してました。で貿易の仕事をついたんですけれども、その仕事がたまたま車に関わることで、車の世界に入ってしまったということです。輸出のことを教えてくださいっていう話が来て、じゃあ教えてあげますよっていうのから始まって、いろいろ教材を作ったりとかセミナーやったりとかっていうのが流れ。140万台は輸出されるっていうことなんで、ざっくり言いますと3分の1が輸出と。でここのオークション会場というところはいわゆるプロ業者さんで、しかもその各オークションに登録した業者でないと出入りできないところです。でここでガリバーさん、アップルさんもそうですけど、トヨペットさん、ここでお客さんから買い取った車をそのまま売ればいいじゃないかという結構素朴な疑問があると思うんですけれども、車を売るっていうのはある程度の信用がないと売れないですから、そういう意味では、情報企業みたいにインターネットで PDF で車を売るわけじゃないんで、状態図ってあるんですけど、こういう車の展開図、ここがボンネットでフロントフェンダーがありますと。査定っていうと皆さん多分想像されるのが、車をボンネット開けてみたりとか、状態を見て値段を決めるっていうところが大きいと思うんですけど、査定って実は例えば自分はハイエースが欲しいと思い込んでるんですけれども、実は話をよくよく聞いてみると、別にハイエースにこだわってなくて、単にちょっと家族が増えたから、じゃあどうやって案件取ればいいのっていう話になると、チラシ巻いてもなかなか案件取れないですし、飛び込んでいっても、いやーちょうど車売ろうとしてたんだっていう話は、買い取りと書いてありますけど、業販ですね、業販。実はこれも輸出なんですね。これは修復歴じゃないと思って買ったら修復歴者だったっていうので、11万8000円のマイナスと。確か委託か無料に近いあれでやって50万以上の利益が出たというケースです。例えば副業であればお金あんまかけちゃいけないんですよね。逆に結構バスをやってます。でバスはバスでも結構大きいバスを扱ってるんで、これ私自身のことですね。これ私最初は本当業者間売買から入ってますんで、でもこれも本当業者に対して営業をかけて、最初1ヶ月目2万円、2ヶ月目132万円、3ヶ月目192万円と。で4ヶ月目ぐらいからちょっと輸出始めちゃってるんで、あれやればほとんど間違いなくうまくいくと言われてるモデルなんですけど、我々の進めてるのはそのぬるま湯業界を断ち切って、新しいサービス、新しい感覚の車屋さんを目指しましょうよっていうスタンスでいるんですよ。